はい、それでは今日はトマトの種をまきます。カムリ、これミニトマトです。これ72のトレーに梅土を入れて、ここにこう一粒ずつまいていきます。いきます。はい、それでは巻き終わったので水をかけて新聞紙を全部かけます。新聞紙かけて、これで 2、3日、4日かな、この上から水をかけて湿度を一定に保ちます。そうすると発芽が揃うので、うちは巻き終わったら新聞紙をかけて、発芽するまで待ちます。はいはい、それでは動画、種をまいてから約1週間、8日目かな、生え揃いました。十分十分、たまに出てないとこもあるけど、まあでも遅れながらも出てんな、ほら。よーし、十分だぞ、いい出来です。これでこのまんま72ケツのこのトレーで、育ててで、でここにびっしり根っこを張らせて、そのこのトレーで育苗して、そのまま鉢上げもせずに本舗にベッドに、定植していく予定です。おお、よく出たよく出た、いいな。約600本まいたので、600本まいて、圃場は500本ぐらい植える予定なので、うん、十分足りると思います。でこれを定植して、安定して、糖度が 10度以上乗るミニトマトを育てていきます。でまあそれも定植から収穫までまた動画作っていければなと思います。おー、上出来上出来。以上です。